くお願いします。はい、というわけでですね、翔平 TV 車を購入いたしました。今まで使ってた、ボクシーちゃんはさよならして、トヨタ新型シエンタハイブリッド Z をね購入しました。まあ、こちらを、購入した、まあ、きっかけというのはやっぱり燃費がちょっと今までのボクシーはあまり良くなかったなっていう、まあ、移動がやっぱ多いので、その中でガソリン代も高騰しててガソリンもかかるし大変だなというのと、まあ、結婚したっていうのもあって、まあ、嫁さんにも運転してもらうのに小さめの車じゃないとちょっときついって言われて、それで、車を買いました。野球 YouTuber の、まあ、野球動画がいろいろ入ってるんですけど、内装とか中を見ていただきたいと思います。はい、ではどうぞ。はい、まあこんな感じの内装になってます。オプションでこの真ん中のボート板を購入して、まあ、これも自分で購入したんですけど、それってディーラーでつけてもらった、これ、うん、ディーラーの映画くんにつけてもらいました。あ、じゃあディーラーオプションなんだ。そうそうそう、これディーラーオプションで、このこれは自分で買いました。はいはいはい、はい、でまあ上と下でまあ野球道具の、まあ、まあバットとか三脚、うん、グローブとかを上に置いてて、で下にでっかい、何リッターだっけこれ、90何とかじゃなかったかな、すごいでっかいカバンがあるんですよ。それを入れてます。でこのシートが後部座席のところにこうかけられてこうなってるんで、あ、ずれない、汚れない、そう汚れないしずれないっていうので、ちょっと余ったのはこう最後こうやってやる。まあそれもそれでね、閉じた時に裏側がね、そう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 、でまあボールも入るし、だから結構でかい、まあ余裕はあるよ一応ね、うんうんうん、で横にこうボールを入れれば、でこれもうちょっと入るかなぐらい。まあそうですね、スパイク入れたりとかだな。そうそうそう、あとはそうで前のボクシーがめっちゃ広かったじゃないですか、うん、それと比べると狭いかもしれないですけど、この棒を入れることによって、まあ、空間も使えると、なんかこう倍あるみたいなイメージ、うん、使ってるんでうまくできてるなとは感じてます。空間の有効活用みたいな。そう、有効活用してます。この下も一応空間はあるんですけど、この下バッテリー入ってます。マジでこんな感じ。あれじゃない、車のね、そうそう、バッテリーって感じ。ここ入るかなぐらい、ちょっとこうなんかこういうのがちょっとしたものはあるけど、はいはいはい、基本ここは何も入れないようにしてます。冬の時期のさ、フロントガラス凍っちゃってる時に、スプレーとかね、スプレーとか、うん、そうだね。なしで、ここもまあ一応つくんですよ、ライト。おー、スライトは。そうで、これがなんかあれか、こういうなんかメンテナンス系、うん、こういった感じで、ハイブリッド Z って、うん、一番上の上位グレード、最上位グレードなんですよ。はいはいはい。で、このテールランプが、最上位グレードはこの穴開いてる、だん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 って上がってる、草が違ってるやつ。で、普通のはそれがない、普通のやつ、うん、そっから下、G グレード、X グレード、はい、なってます。で、まあこのフォルムが、俺みたいでちょっと買っちゃった、俺みたいでちょっと購入決めたっていうのがあります。真後ろから見ると俺っぽくない？丸い横にこう横にもになってる、逆三角形。そう、俺みたいじゃん。パワプロ君っぽくない？足短いなだ、すごいね、気に入ってるんですよ。はい、ちなみにさっきハイブリッドって言ってたけど、うん、燃費はどんな感じなんですかね。燃費はカタログ価格だと一旦28。おお、走るね。そうで、ここは自動だし、向こうも自動だし、はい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 。まあ中はこんな感じ。ちょっとこの今度イベントあるんでね、イベントのウェアとか、はいはいはい。中はね、この前後は移動できないんですよ。このここはね、そう、前後移動できないけど、このリクライニングが収まりますよっていうこと、うんうん、まあゆったりとは、背中はリラックスしてそう座れるかなって感じですね。でも普通にここも全然座れるんじゃない？そう、あとびっくりするのが、ここを前に倒すと、あー、なるほど、ね、これ寝れる、何もなかったら寝れるっていう。まあキャンプとかそういうので使える。そっちでもいける。そう、これ良くない？うん、基本2人で過ごすから、はいはいはい、後ろがまあ荷物とか買い物もとか、泊まり行くときはこうね、倒してキャリー置いたりとかして、うん、全然ね、いい感じですよ。1個やってみたいことがあって、はい、あー翔平ちょっと荷物めっちゃ持ってんな、でも後ろが開きたいな。おお、開いた初めて初めて。そう、こうやって開くらしい、こうやってやったら、こうやって、はい、この辺らしい、実はっていうね。それで縛りもできるんだ。そうそう、開いてる時にそれやったら、じゃあ家帰ってきて荷物ちょっとたくさんあるなって言って、そうそうそう、一時地面置くのもあれだなってなったら、そう
あの足ピッてかざせば持ったまま。そうなんですよ。だから俺の場合さ、キャリーがあってカバンがあってでっかい箱あんじゃん、うん、であの自分の服とか持つともうやばいから、うん、いつも置いてこうしたけど、もうこれだけで十分。はいはいはい、これいいよな。あ、来た来た来た、ね、今やってたのか、それ役でしょ。はい、っていうのがあります。はい、でまあこの中かな、まあ、これ可愛いよな。これ色つける人もいるっぽいね、シールあって。オレンジ色とかなんかいろんな色つける人もいるらしい、ね、支援。こういう時、これは純正、そのまま標準装備のやつで。スタッドレス？普通の普通の。あ、普通のか。普通の普通のタイヤでホイール黒いんだ。スタッドレスが黒いイメージはあるけど。確かにね。はい、この中なんですけど、失礼します。中も結構ね、いいんですよ。ちなみにこれコンソールボックスは自分で買いました。このサイズのを買いました、うん、ここもね、ここも実は取れるんですよ。これが標準なんですよ。ここ、ね、ここ何入れたんですか。ここは携帯とか入れるやつ。あー、本当ドリンク入れると若干傾いていくから倒れちゃうからダメですよっていう表示があるんだけど、なんか、まあ、ちょっと浅いからってことかな。そうそう、浅いって言うと傾いてる。あ、で、これはその上に重ねることによってあの分けられますよと。へー、これは自分で買いました。で、ここに USB の普通の USB と Type-C を標準かな選んで今これつけてます。まさかのこれ、これオプションなんですけど、あの CD と DVD が入るやつをオプションつけました。で、ここがこれ、これ HDMI のケーブルなんですけど、これをつけることによって、じゃあ Netflix が、そうそうそう、携帯つなげば Netflix 見れるし、そうそう、毎回毎回ハンターハンターが見れる。そうね、あのゴンの声がまた聞こえてくるとか。そうそうそう、ドリンクホルダー標準でだし、ここもまあいろいろティッシュとか、あ、ロージンガンの使わないやつとかいろいろこうあるので。こうやって収納もね、いろいろ置けます、ね、置けます。てかマジでナビがでけえ。そう、ナビでかいし、ちょっとつけようか。じゃあこれ静かなんですよ。ハイブリッドだ。そうなんですよ。ちょっとね、指の跡がついてますけど、一応これはエガにつけてもらって、一応透明のスリーブはつけてます。おー、エガがね、ちょっと空気入れちゃったんで、若干空気入ってますけど、はい。ナビでかいよな、マジででかい。まあ、こんな感じで音楽系、これも俺の携帯だったり DVD だったり FM とか AM とか、はい、いろいろこうやって Uber 流れてきちゃったよね。こう Uber ナビしたりいろいろね。で、あとまあ電話、電話とか車のドラレコとか、なんかエネルギーフローとか、車どうなってるかとかさ。これハイブリッドなんで、運転するとこれがこうオレンジになったり、今充電してますよっていう色になったりとかして。ハイブリッドは運転しないとダメだからね。そう、そうなんですよ。で、これも自動なんですよ。踏んだ状態で一番、だから普通に右に長押しするとニュートラルになって、そう、こうやってバックになると、で、こう押すとパーキングみたいな。あ、パーキング押すんだ。そう、で、横にして下にするとオートライブ、はいはいはい、で、進みますよみたいな、進むよみたいな。お、動いた。止めるときは、まあ、フットブレーキで止めて、うん、で、おー、戻す必要ないんだ。そう、これガチャンとする必要ないっていうのが特徴っす。ハンドルのここには結構、これは、まあ、音とか電話とか、この中の液晶のをこういじるときに使うやつ、うん、今リッター18だけど、そんななんか近場ばっかなんで、まあ、長距離乗ったときに実績が出やすいかなって感じ、ね、そうそうそう。で、これね、この右下にここにさ、あんじゃん、航続距離があるのね。満タンにしたら何キロマックス走れますよみたいなのがあって、これなんかは最初満タンにしたら490キロぐらいだったんですけど、でもなんかボクシーと変わらなかったんですよ、その時は。はいはい、はい、でもちょっとこう走らせまくってまた入れると550とかまで上がったりしてるんで、うん、ただまあそこもハイブリッドのあれなのかな。そうね、で結構走んなダメだね、うん、まだ本当に30キロぐらいしか走ってない時だったんで、そんぐらいだったけど、これが1000とか2000とか3000とか行くと多分どんどん航続可能距離が上がっていくと思う。はいはいはい。あとなんか電動パーキングがないっていうのでね、すごいね、シエンタはね、なんか文句言ってたらしいんですよ、シエンタファンの人たちは。うん、でも別にフットブレーキ俺は慣れてるから別に問題ないし、なんか不自由するとか、不自由するとか特にないんですよ。うんうん、で、こっちの右側には、クルーズコントロールとレーダークルーズコントロールっていうのがあって、
まあ、高速とかでさ80キロとか90キロとか固定でずっとこう行ってくれるクルーズコントロールがあったり、前の車にこうくっついて進んでくれるレーダークルーズコントロールってもあったりして、すごくね便利。まあプチ自動運転だよね。そうプチ自動運転、本当にあの普通の一般のとこでもまあ危ないからまああんましない方がいいと思うけど、あの普通に30キロとか40キロとかでレーダークルーズコントロールで前ずっと行ったりとか、渋滞とかすごくねあの使った方がいいと思う。すごくいい。最初怖いけどね、若干ね、ほんと止まってくれんのみたいな、あるけどちゃんと止まってくれるし、まあもちろん曲がるときは曲がるのはしてくれないんで、自分であのブレーキをして解除した状態で曲がったりして、そっからまたオンにして進んでくれるみたいな。はいはい。あとこの上見てもらうとね、あのライトを普通なんかオレンジじゃない、ライトとか。ああ白ライトか。後ろのやつをね LED にしたんですよ。はいはい。普通オレンジじゃん後ろって。うん、うん、LED にしました。これは映画に描いてもらいました。物だけ俺買ってやってもらいました。明るいよ。それねすごいいいよ。乱視の俺にはすごくいい。サイドバイザーっていうのなんとかバイザー、バイザーねは本当はライトが欲しかった。ああ、ついてる車もあるっちゃあるけど。そう、俺のボクシーついてたんでライトあってこうやってなんかできたんですけど、ないので。あとこう収納もちょっとあんまないから自分でちょっと買おうかなとは思って、ここに一応カードを入れる。 ETC とか入れられます。 ETC は入れっぱで。あ、そうか、入れっぱでいいの。こうやってこうやって入れれます。あれだよね、駐車券借りた時に一旦どこ入れるっつったらそこ入れてもいいだろうし、基本駐車券こうしたけどね。こうしとく、基本こうしちゃう。見てもらうとこれね、こっちが横にドリンクで、ここに小銭とかそういうなんかキャップとか、キャップとか。あー、そうか。で、ここはこれ100均で買ったこのくっつくやつ。で、いろいろなキャラクターのフィギュアはちょっとずつ増えてったよ。いや、これがすごく可愛らしさあるでしょ。ちょ、俺じゃねえだろっていうぐらいさ。何のアニメか分かんないけど。嘘、これはあれだよ、転生したらスライムになったってやつで、これが悠々白書のキャラクターヒエとプラマっていうの で、これがチーカワか、チーカワのキャラのハチワレとかいうキャラで、これがハイキューのケンマ、ケンマの犬そんな感じ。ネットフリ見すぎて詳しくなっちゃったっていうね。あとは両サイド全部足元こうやってドンキで買ったこれを置きましたんで、まあ綺麗に使おうかなっていうので、これをねやっぱ綺麗に使いたいんでね、新車は最初の方は。はい、結局ね汚くなっちゃうんで、まあ綺麗に使うためにこうやって置いて、誰が乗ってもまあ綺麗に使えるように。俺も運転席そこのシートに、そう足を乗せる方に置く。まああとはそうだな、でもやっぱこのランプは、まあ、自分で運転してるか分かんないけど、人の見るとやっぱりね、やっぱさ納車前の俺ってさやばかったじゃん。うるさかったでしょでしょ、足だってなってたから、なんかそのほんと来る前楽しみすぎてね、あの取材にどこ行くにも、じゃあ今からシーンとストーリーを始めますシーンと100台見つけたらなんちゃらかんちゃらとか言ってさ、俺が編集進まねえんだもん。そうそうそう、足入れた足入れたっつって、一番でも一緒に乗り切りだってたのはクスノキ君だった。そう、いや、ヤナカも結構ね、頑張って、ヤナカも、ヤナカもなんかあんま分かってないなりに頑張ってた。なんか俺より早く先になんか見つけ出そうとしてクソ、俺もクソ先に見つけられたクソと思いながら、さっき俺が左曲がった時に君らは真っ直ぐ行ったけど、その時に左側に青いシエンタがあったから曲がっちゃったって釣られてんじゃねえ曲がっちゃって、その青の後にこっち側のお家が赤いシエンタが止まってるから、お、青と赤とベージュでちょっと3つとりあえず揃ったかみたいな感じで、なんか1日なんか全部見ないとダメみたいな感じになっちゃってるから、はい、あ、黒揃った、じゃああとはツートンカラーがあればコンプかみたいな、そんなことも考えながら楽しく毎日運転してます。もちろん綺麗に使いたいし、多分目立つよね、めちゃめちゃ目立つでしょ。まあ普通白とかが多いからね。良平さんのために一応用意したやつなんですよ。じゃん、台、はいはい、編集できるっていう。これがもっと前やったらもっと向こうにいるけど。はい、というわけで本日は、翔平TV 野球の YouTuber ではありますが、車紹介を今回させてもらいました。まあ車紹介の中にも、野球道具はこういう風に入れてますよってところで、まあ野球とリンクさせたものになってますんで、車と野球のコラボということで今回は出させてもらいました。今後とも、こちらでね取材とか、行きたいと思いますので、よろしくお願いします。ではチャンネル登録とコメント高評価よろしくお願いします。それではありがとうございました。
ろしくお願いします。それではアシャーイエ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 ーイI'm sorry.